皆さん、こんこにちは。今日は私なぜウクライナから日本を日難先を選んだのかその理由を5つを紹介したいと思います私が長い間夢見ていた国日本をどうして選んだのかそれから詳しく話していきますもし日本に興味がある方や 避難先として考えている方に参考になれば嬉しいですでは早速始めましょう <music> じゃあまずあ一つ目の理由は子供の頃から日本が大好きだったことですね私の子供時代はアニメが大ブームで あ特にセイラームーンやドラゴンボールやナルトなどウクライナでも非常に興味がありました私はこれからのアニメを見て日本に夢中になりそこから日本文化や日本語に興味を持ち始めましたアニメを見ているうちに日本語の響きがとても 美しくいつかかも言葉を話せるようになりたいと思いましたそして独学で少しずつ日本語を学び始めましたその後でそのために大学時代にウクライナ日本センターで先生と一緒に日本語を勉強を始めました原稿を学ぶことで文化や考え方もより 深く理解できるようになり、ますます日本に惹かれるようになったんです。そんな子供時代の思い出が、私が日本に避難先を選ぶ大きな理由の一つとなりました。長年の夢を叶えるチャンスでもあったので、ここに来ることを決めました。 脱マヌリンは日本が生活あ経済で最も発展した国の一つであることです。経済的な安定性や生活水準の高さは避難先を選ぶ際に非常に必要な要素です。日本はテクノロジーの最前線にあり、科学技術や産業、 医療の発展も目覚ましいものがあります。例えば、新幹線などの交通インフラが発展しており、目覚ま生活が非常に便利です。また、日本は犯罪率が低く、世界でも最も安全な国の一つとして知られています。これは特にこれなの 状況を考えると、避難先として安全感を与えてくれます。さらに、これでは様々な国際的な企業やスタートアップがあり、仕事やビジネスのチャンスも豊富です。そうした点から日本を選ぶことで、 将来のキャリアや生活においても多くの選択肢が広がると思いました2つ目の理由として日本は2023年に世界で最も美しい国の一つとして評価されましたこれには自然の景観美しい地域そして同志と自然の調和が評価された結果だと思います 例えば夏には桜が咲き掘り日本中がピンク色に染まりますまた秋には教養が素晴らしくどこを見ても美しい風景が広がります都外でありながら自然とのバランスが取れるのは他の国ではなかなか見られない特徴です そして日本各地は歴史的な有名な場所が多く存在しどこへ行っても新しい発見があります。お寺や神社伝統的な街並みはもちろん現代アートや建築も楽しむことができるんです。 こうした美しい景色と文化の豊かさが日本の選ぶ理由として多く影響しました。四つ目の理由は日本が私にとって非常にエクゾティックで新しい体験を提供してくれる国だからです。アジアの国、特に日本は私がこれまで訪れたヨーロッパの 国々とは全く違うことです。例えば食文化もその一つです。初めて日本に来た時、寿司やラーメンや天ぷらやたこ焼きやお好み焼きなど、どれも新鮮で美味しく驚きました。まだ日本の街 南もどこどこであ狭い町で並ぶ小さいな居酒屋や提灯があもる夜の町の雰囲気がヨーロッパとは全く違う風情をあ感じさせてくれますさらに日本にはあ四季折々の祭りがありあそのすべてがあ異なる文化を体験する 結構の機会です。例えば夏の花火大会や冬の雪まつりなどどれも忘れられない体験です。最後の理由は日本の歴史と文化の深さです。日本は何三年にも渡る歴史を持ちその中で数字が生まれた文化や 伝統は今でも大切にされています。それにも長い歴史がありますが、日本の歴史と比べると、その違いに驚かされます。例えば、日本の寺院や神社は何百年も前に建てられたものであり、その建築は現代でも色褪せることなく、私たちを魅了します。 またサードやカードや衝動といった伝統芸術も今でも多くの人たちに愛され学ばれています。こうした伝統的な文化に触れられるたびに日本の深い歴史を感じることができ毎回新たな発見があります。 さらに日本はただ伝統を守るだけではなく現代文化とも見事に調和していますアニメや漫画や J−POP など生活中で愛されている日本の現代文化もまた魅力の一つですじゃあこれから、以上が私が私 日本を避難先に選んだ5つの理由です、うん。もちろん他のたくさんの理由がありますが今日は特に大切なポイントをお話ししましたもし日本に興味がある方や私と同じような理由で日本を選んだことがいったら ぜひコメント欄で教えてください。それでは次の動画で会いしましょう。またねー。